だの用を起こしてるだけや。石川ライドスポーツ。そうやって確かめて、それを水平にピタッと戻してピタッと。そう。ほんで、そーっと行動処理しや。ステージからこっちへ向かうんやからな。最終ファイナルは。今、スピンターンっぽくなったな。あんまり押すなよ。まだいけ。それ伸びるぞ。その高さ